してみてください。これ1000円で受けられるったら結構、ね、安いよ安い。もう沖縄の方のためだけに、うん、安くでねやってくれるみたいなんで。ちょっと行こうかなこれ。うん、かなり当たるって噂で。マジですか。うん、有名なんですよ。個人向けもそうですけど、企業向けのいろんなコンサルみたいな、うんうん、占いみたいのもやってるみたいですね。はい、結構だから人気ありますよ、うん、この占い。来週ゲストですね。はい、来週ゲストでね、来られますんで、はい、予約してくださいね。明日からやります。ね、ね、ちょこっと雨がね。じゃあスタンバイどんなですか。スタンバイ OK ですか。 OK な感じですか。いけそうですか。いいですね。じゃあ、はい、歌ってもらいましょうか。万丈さんに、愛さんに渡していいですか、マイクを。はい、じゃあお願いします。します。頑張れ、愛ちゃん。すいませんね、今ちょっとね、はい、機械のトラブルとかで。すいませんね。すいません、もう少々お待ちください皆様。もう行けますか。僕の声も入ってないけどね。あ、そうなんですか。お、いいですね。Sing together, one, two, three.変われ、どんどん変われ。バンジョバンジョ、ペケンラウンド。流行りのポップスター、そろそろフェイドウェイ。それよりみんなで叫びたいんだ。不思議なリズムに胸が騒ぐ。Won't you jump in? Won't you jump? One, two, three, four. 世界よ変われ。どんどん変われ。みんな飛べよ。ありがとうございます。じゃあ一曲目の曲を流していただいても大丈夫ですか ？CD を。曲を。うんうん、はい、お願いします。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。またお願いします、はい、ちょっとね機械のねなんかいろいろ調子が初の試みなので大丈夫かな。いい、ありがとうございます。よいしょ。やっぱりやりづらいですよね、いきなりの生で。あ、大丈夫ですか。でもこのバンジョーの音とかちゃんとちょっとみんな聞こえてたかな。結構いい音出してたんですけどね。じゃあこちらで、はい、ありがとうございます。じゃあ今の曲1曲目の方を流してもらって、はい、今の曲が題名が入ってます。世界を変われどんどん変われという曲です。はい、はい、もう今自分のいる環境がすごく窮屈で、うんうん、もう抜け出したいと思ってる人にぜひ聴いてほしい曲なんですけど、うんうん、でもこう今の日本の社会とか、はいはい、まあ、いろんなね、すごく
会社に、うんうん、こう働かされすぎてたり、うんうん、あるね、はい、本当に、ね、学校現場では、うん、いじめの問題があったりとかで、うん、すごいもうみんな、うん、あの子供の声をもっと聞いてよっていう気持ちとか、うん、そういうあの思いも全部この歌に込められています。うん、はい、世界を変われどんどん変われ、ね、うん、いいですね。いつも聞いてくれてる日本高松マリーさん、スイキャス来てますね。バンジョーそうです、バンジョーです。バンジョーですよ。ありがとうございます。バンジョーわかるのかな。あ、なんか雨が降ってきたかな。あ、はい、ね、突然のまた雨が、はい、夕立が来ましたか ね、うん、沖縄あるあるですからね、もうこれは、ね、しょっちゅうありますからね、はい。まあ、この一雨がねまた過ぎれば涼しくなると思うんですけど、これがまたあのこのビーチサイドのいいとこで、ライブ感のいいところで、まあそうですね、うん、いや僕らもあのワンシーズン中だいたい10回以上は来てるんだけど、プライベートで飲みに、あのこういう感じで雨が降って屋根のところに入ってくるじゃん、うんうんうん、それであのいろんなまた出会いがあったりとか、うん、そういう感じになるんだよね。うん、だから面白いんだよ。そうそうそう、このライブ感がまた、うん、はい、いいですね。本当プライベートで来たいところですね、本当、うん、星がねすごい綺麗に見えたりとか、やっぱ自然ってどんどん変わっていくから、うん、面白いんだよね。うん、うん、まあ、期間限定なのでね、ね、期間限定でまたここで、もうちょっと日が沈むと今度チャタンあたりのあの観覧車とかね、夜景とかが綺麗に見えたり、うん、で、祭りシーズンとかだったらね、はい、花火が上がってたりとかさ、うん、結構綺麗に ね, ね見えるんですよね。そうそう、うんうんうん、まあ、大体ねあの週末はあの祭りがあるときはもうここも予約しないともう入れない状況になってる、うん、もう去年一昨年あたりから、はい、あの週末は予約なしではなかなか、うん、あの、うんうんうん、座れないですね。すごい、うん、そうそう、もうそのぐらいもう沖縄一、はい、あの見晴らしのいい、うん、ロケーションのいいビアガーデンっていうことでもういろんなところですごい沖縄一、はい、うん、ここはね本当に気候立地も良くて、すごい時に、うんうん、飲みにでも、お酒は飲みます？飲みます。あ、はい、結構飲みます、もしかしてまあまあ飲みます何が好きですか？ビールとか、うん、ビールも好きですし、ワインも好きです。島とか飲みます？島も好きです。あ、じゃあ結構飲むな、はい、そっかそっか、はい、やっぱりあの、ね、皆さんとのの、うん、飲んだことははい、はい、打ち上げで、打ち上げで、打ち上げとかあとファンミーティングとか。あファンミーティングって何ですか？やるじゃないですか、普通、ね、あるんですか？ミュージシャンもやるじゃない、普通。マジですか？私も交えての皆さんとの交流会みたいな、はいはい、いいですね、そういうのあったら。聞いたことない、聞いたことない。あ、じゃあちかもファンミーティングやらんといけんの？やったことないな、よく沖縄にもねいろんなあの有名なね、うんうん、ミュージシャンがあのファンミーティングで沖縄利用して、うん、日光アリビラにあの大型バス、うんうんうん、5、6台、10台とか来たりとかね、うん、沖縄でバスでやるとかさ、そういったのも、見たことない？チーカいや、ない。握手会とかだったらわかるけど、うん、たまにあるよ。あの、最近で見ると去年かな、うん、あの、大吾っているじゃない。はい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 、うん、ね、大吾くんが、ここでファンミーティング、チャタンのザ・ビーチタワーの、あそこのサンセットビーチだったかな、はい、あそこで球場のところに大型バスがこの本当に十数台止まってたわけ、うん、なんかな、何かあるのかなと、平日でね、うんうん、なんかあるのかなと思ったら、うん、そのサンセットビーチ行ったら、うん、テントがたくさん張られてるわけ、うん、で見たらもう若い女の子がさ、うん、おしゃれした女の子がたくさん詰まってるわけ、こうテントに。なんだこれ、なんだこれと思って近づいていったら、はい、その大吾が、うん、あのテントごと回ってるわけ、こうやって、うんうん、ファンの人とミーティングしてね。へー、あるんだ。それ沖縄でやってくれるのいいですね。沖縄でやる方多いみたいですよ。聖子ちゃんなんかも、はい、松田聖子ちゃんもあの日光アリビラでバースデーとかやってたし
聖子ちゃんなんかもってなんか友達風に言ったね今ねびっくりした今めっちゃ慣れ慣れしいなと思って、いやいや親しみを込めてね、はい、だからそういったのっていうのはなかなか外にあの情報漏れてないから、うんうんうん、周りはなんかななんかなっていうぐらいな感じなんだよね。あるんだ。そういう形で沖縄でも割とやってますね、うんうんうん、やっぱり開放感が違うのかな。なんかやっぱ沖縄ってやっぱりなんか魅力がありますか、そういう沢村さんなんかね沖縄の魅力ですか。こうなんか来られてるんでこっち移住されてきてるんだね、うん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 、関西の方から沢村さん開放感もねもちろんありますし、うんうん、なんかハワイみたいっていう人もいるんですけど、うんうんまあ、逆に僕らがハワイ行くじゃない、うん、あまり感動しないんだよね。何ですか沖縄みたいじゃんみたいな。そうなのありますけどね。そうそうそう、ヤシの木があって、ね、南国の、ねうん、めっちゃ行くの夢なんだけど。いやまだ見たことないですか。いやいいよ。だから、うん、ワイキキビーチのすぐ横にこの高層ビルとかね、うん、ホテルがある環境、感じっていうのは沖縄にないんだけど、海とかなんかそういうのはまあ沖縄でもパームツリーとかヤシの木とか、うんうん、道路沿いに立ってるじゃない、うんうん、普通に、まあ、あんな感じってこと？あんな感じがバーって続いてたりとか、うんうん、やってんだけど、そっか、あんま変わらんのかいやショックだな、ね、外人さんもいっぱいいるしさ、ただ、うん、本当に気候はねすごい、うん、過ごしやすいです ね、 本当夏、うん、まあ昼間はカラッとまた暑くて、うん、で日が沈むとねちょっと肌寒くなって上着ね、うんうんうん、1枚羽織るぐらいな感じだけど、うんうん、カラッとしてとっても気持ちがいい。だからそのこの空気の中で、うん、こう何ですかダンスみんなお出迎えしてくれるでしょ、ね、はい、ああいうの見たいんですよ。ゆったりとした空間っていうんですか、それを味わってみたいんですよね。そうですそうですそうです、ね、サンセットクルージングね、行きながらとかさ、まあ沖縄でも全然負けてないじゃん、サンセットクルージングもさ、こっからね、番組中でもね、綺麗な夕日が見えたりするから、まあライトが今ねちょうど、オレンジ色に光ってんだけど、あんな感じのああいう色のサンセットがね綺麗にこう見えたりするから、そうですね、夕方ね綺麗なのが見えたりするんですけど、まさにサンセットビーチですよね。そうそうそう、サンセット見える綺麗なのが、東シナ海の夕日はもう世界一だと思ってるし僕はね、今日はねちょっと雨だから、ねうん、見えない感じですけどね、まあでもね一雨降ったんでまたいい感じでね、また、うん、しばらく雨降らないんじゃないかなと思うんだけど、はい、これからがまた B サイド、いい感じになるんで、はい、夏場のクソ暑い感じからこのなんていう夕涼み的なね、うん、感じでいいじゃない、うんうんうん、ですね、気持ちいいんだよね、ここでまたビール飲むのが、ビールってこうなんか飲むのが美味しそうですね、最高、うん、いい風吹いてますからねいつもね、うん、ここでまた、まあ大体10月ぐらいまで B サイズさんはね、うんうん、ずっと休みなしでオープンしてますけど、うん、まあたまにはねやっぱり沖縄だから台風とか来てオープンまあクローズになる時もあるんだけどね、うん、それ以外のまあちょっとした雨ぐらいだったら全然ね、ここ屋根があるのが本当に半分まで屋根があるから安心しますね、はい、だから皆さん分からないんですよ、雨模様だからビアガーデン行くのやめようとかね、うん、知らない人は来ないね、うん、ビアガーデンだから濡れちゃうしと思う人もいるかもしれないけど、うん、こういうね来てみたら分かるんですけど屋根があるからね、うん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 、ちょっと安心感っていうか、そうですね、降ったらね、またちょっと屋根のところに移動して飲み直しとかね、うん、そういったのもできるんで、そうそうそう、ぜひぜひ、うん、もうでもだいぶあれですよ、去年あたりもね、ちいかもしてると思うけど、うんうん、あちいかはあんまりお客さんとしてプライベートで来ないか、あこっち、うん、こっちはそうですね、2、3回来たかなぐらいですね、うん、週末すごいんだよね、もうそうそう、予約が取れないから110名から120名ぐらい入れるかな、うんうん、すごい、うん、それが、うん、もう満席で、はい、もうほとんどの、お客さんが2980円だったかな、それで飲み放題食べ放題プランで、うんうんうん、すごいですよね、これでもずっとだから3時間半、うんうん、そのプランでもみんな通してるから、うんうんうん、
のスタッフも楽なんだよね。もうあの一品一品のオーダーに対応じゃなくて、うんうん、もうガンガン作ってもどんどん出すんだから、うんうんうん、それがもうほぼ週末はそのプランで、うんうん、行っちゃって人気がありますね、それがね、うんうん、ぜひ来なきゃですね、うんうん、まああの番長さんのね、またあのライブの打ち上げとかでも、そうです ね、はい、来るときは誘ってくださいよ、あぜひ、はいはい、飲みましょう、飲みましょう、飲みましょう、みんなであの、はい、本当にね、久しぶりのあのビアガーデンってことで、うんうん、ね、あのスタッフも機材もね、すいませんね、今日はちょっとねバタバタしながらグダグダだったんですけど、あの妄想でしたけど、もうどういうふうにね、あのツイキャスもないんでしょう、今日はね、あツイキャスは、あ、やってますね、あ顔が、ですよね、うんうん、これがもう本当にまさにこうどうにかなるのかな、また大粒の雨がまた降ってきましたね、あのね、雨音がかなりマイクに入ってるかどうかわかんないけど、うん、そう、これ本当にまさしくライブ感まあまあまあ、沖縄あるあるですからね、こういうのも、うん、もうこんな感じでね、今年の夏も、あのビアガーデン B サイドからね、あの放送をね、毎週火曜日お届けしたいと思いますので、うんうん、ぜひね、また、これは7月7日の、全国発売の、はい、セカンドアルバム Let's be happy tonight の方は、うん、また、なんか愛さんの方からまた告知、はい、はい、あ、はい、分かりました、はいはい、あのこのアルバムは、まあ、全曲を通して、まあ、みんなで幸せな気分になりましょうっていうコンセプトで作ってます、はい、はい、で、まあ、10曲目が Let's be happy tonight っていうタイトルの、このアルバムタイトルになった曲入ってるんですけど、これはもうなんかもう本当にまさにもう沖縄のリゾートで、の雰囲気で、はい、あのウェディングあげたりとか、このバースデーをお祝いしたりとか、うんうんうん、そういう時に聴いてほしい、あー、いいですね、曲です、バースデーそこにいいんだ、うんうんうん、そうですね、いいね、いいね、今日はもう本当にみんなでお祝いしましょうっていう歌なんで、ハッピー、うん、はい、うん、すごいあのハッピーなスコールがね、音聞こえるかな、みんな、このいや、もうかなりね、もう雨もちょっと降ってきちゃいましたね、はい、放送時間もね、あともう1分ぐらいですから、はい、はい、あと2分ありますね、うんうん、はい、ということで、もう愛さんの大丈夫ですか、ぜひ、そうですね、今回のアルバム、ぜひ多くの方に、うん、7月の9日にタワーレコードさんで、9日日曜日ですね、うん、で、16日の日曜日は、ライカムの方で、ライカムで、16日の日曜日、番長愛さんのフェイスブックかなんか、あ、はい、そうですね、フェイスブックでまた上げますので、はい、アップしますので、そこでね、情報をね、はい、確認してから行ってみてくださいね、うんうんうん、はい、で、エンディング曲は、うん、番長愛さんのこのニューセカンドアルバムの中から、はい、タイトル名を星の歌メドレーというタイトルで、はい、これをお聞きしながら、はい、あ、これ、はい、すいません、ちょっと説明で、はい、荒木一郎さんの、はい、空に星があるようにっていう曲と、そして坂本九さんの、うん、見上げてごらん夜の星を、というのを2曲がメドレーになってます、うんうん、優しい曲ですね、はい、うん、いい感じ、はい、じゃあそれを聞きながらね、エンディングしたいと思います、はい、すいません、今日バタバタでしたね雨の音がすごい、はい、はい、じゃあまた来週、はい、ありがとうございます、B サイドからお届けします、すごい雨になってきました、ね、本当愛さんもありがとうございます、いいね、いい感じです、このライブいいね来週また B サイドからお届けします、はい、どうもありがとうございます、まず愛さん、どうもありがとうございました、ありがとうございました、はい、ありがとうございました、はい